今日も疲れた。喉乾いたな。そうだ、今日買っためっちゃうまいサイダー飲もう。めっちゃ買いといてよかった。いただきます。はい。いや、なんでよく、いや、しまれよ、しまれ、ふざけんじゃねえよ。おかしいだろ、おい。これでよし。あれサイダー忘れた。